白装束を着た少年の幽霊が出るっていうふうにも言われてます。ということでここも心霊現象が期待できるんじゃないでしょうか。ということでね、今回は福島編になります。こんな自然があったんだ福島。マジでアヒル。おーすごい磐梯山らしいですこれは。